はい、こんにちは。日本改革党豊島区議会議員、くつざわりゅうじでございます。けんちゃん、あきらちゃん様、あきこ様、あしゅしゅ様、ご支援ありがとうございました。何度も何度もご支援いただき、誠に恐縮であります。ありがたく頂戴して、政治活動資金させていただきたいと思います。高橋様、安恵様、北村様、ポスティングボランティア、ありがとうございます。早速なるべく早くチラシ送らせていただきますので、よろしくお願いいたします。チラシポスティング10万枚超えました。新たに2万枚通過注文しております。ご支援、とですね、まあ、チラシ印刷代、頒布ボランティアの皆様、ポスティングボランティアの皆様のおかげです。誠に誠に、ありがとうございます。立憲民主党内閣不信任案提出ブリブリということで、共産と社民が賛成したが否決されました。令和も裏切った、選挙前の茶番に付き合っていられない、維新立憲の求心力はゼロだ、民民これのせいで憲法審査会が流れたのは残念だ。これはあの玉木党首の発表ですね。どうやら改憲議論させないために不信任案提出したみたいであります。そっちの方が本命ね。ネットの反応です。そっちが本命か。そんな裏があったんか。ガチの反日で草、民主主義の妨害、あの手この手で議事妨害は本当に勘弁してほしい。議論もさせないとか、国民の権利を侵害している、妨害しといて議論が尽くされていないとか言うんだろう。せめて2年経つのに未だにアベアベ言ってたよ。やめて2年経つのに未だにアベアベ言ってたよ。これは泉代表が言ってたらしいであります。だから立憲は得票できない。どの調査でも安保に関心が集まっているのに、立憲共産は参院選で壊滅だな。流さなくてはいけないものは流さないのにな。これうんこのことですね。例の試験ですけど、ここまで評判を落としてもですね、改憲議論を妨害しないといけない状況に陥ってるうんこ党と、一体何がって話なんですけど、晩期公論に決すべして、五箇条のご正門、直が既に出ておりますけれども、それをね、取り消す直が出ておりませんので、まだまだね、晩期公論に決すべしは、生きております。効果を発揮しております。で議論させねえっていうのはこの勅命に逆らう朝敵ってことになりますね。画像提供ありました。なんでそんなうんことはそこまでするんだっていうことなんですけど、ネット未公開であります。5月26日すきや橋付近で行われた辺野古基地反対デモに、参加してたうんこと、のぼりね、高く掲げて別に隠してないですね。こののぼりを掲げるということは、まあ、党自体がこのデモに賛成だっちゅうことね。で一番手前のポニーテールは芝木隊の初期メンバーで総がかり運動幹部の政教の石野ってやつですね。通称の地、お元気そうで何より生きとったんか我いう感じですけれども、長年左翼やってるとなぜか腐ったような目になってしまいますね。この人ノッチの隣の隣にいるおじいちゃん、デモ支援車両の数々なんですけども、新社会党っていうところがあるみたいであります。あと水道ローソ、水道ローソの車が出動していた東京地表、ここどういうところなのか分かんないですけど、自治労関係なのかな。あと関西ナマコンなんかが所属してるですね、建設系の労働組合の連帯ユニオンっていう、車が出動しておりました。沖縄基地反対デモになぜか労働組合が多数集結。労働者の待遇改善が存在意義の労組がなんで基地建設反対にこんなねエネルギー注がなくちゃならないんだ。そんなことしても1円も給料上がんないでしょ。労働者関係ないじゃないですかこいつら。そもそもの本来の仕事がね、労働組合っていう名の反日組織、スパイ、外貫誘致主義者どもですね。本質は
うんこ党がですね、あの改憲議論を妨害しないと、この辺のスパイども、支援者どもが黙ってないんでしょうね、これね。支援を打ち切るぐらい言われたら、何でもやらざるを得ない状況なんじゃない、うんこと。ただでさえ連合に見放されて、支援者減ってんすからね。ヤクザ同然のあの、関西ナマコンを傘下に収める、連帯、建設系の労働組合もあるし、まあ、命の危険すらありますもんね。中核派が、本体の令和にですね、選挙前の茶番呼ばわりされたのには笑いましたけれども、どうせあの恥の概念なんかないですかね、うんことはね。恥の概念とか恥を知ってたらうんこしねってトイレ以外で、ですんでね、あの、まあ、こういうですね、ガジガジのガジガジに、支援者、おっかない支援者、支持者が、立憲を支持してから下がらえないんだな。どんな、悪口言われようと評判を落とそうと、やらざるを得ない。つまり、改憲の議論の、妨害。停滞させないといけない。まあ、地対戦闘って言うんですか？今まで言ったらね。いつもいつも地対戦闘してますけれども、それは議論もさせねってことで、晩期公論に決すべしの、直に背いてっから、お前らちょうどいいだ。という感じですね。大分県肘町が許可した、イスラム土葬墓地が隣接する杵築市住民の反対を押し切って8月着工、年内完成だそうであります。肘町が発表しておりました。ネットなんです。ダメだろ。ここは日本だぞ。永久的に奪還できない。侵略行為。まあその墓地ね、外国になっちゃうって思ったらそうなんでしょうかね。すぐ満員になるんじゃないか。地下水が汚染されてまう。一人につき二畳近く場所取るから広まる一方、すぐに満杯になるんじゃん。前例できちゃったからこれ全国来るぞ。なんて無責任な議員たちなんだ。そのうち税金でモスクを建てろとか、お祈り休憩作れとか言い出すと。ドイツのイスラム教徒はですね、遺体を祖国に送って葬ってもらうためですね、費用を生前から積み立ててるそうであります。なんで大分のイスラム教徒はそれやらんのかな。肘町は人口 2.7 万人、町会議員の数は16人だそうです。前回選挙は3月27日、つい最近ですね。16人を枠に18人が立候補して、たったの2人しか落選しないっていう、田舎にありがちなですね、入れ替えが少ない、流動的でない、ガジガジに固まった議会だな。最下位当選は517票、そんだけやれば議員になれるっつうね。この世はですね、左翼と外国人の悪意に満ちてるって気がついてる議員なんかいなさそうだな。みんな人が良くて善人でテレビしか見てなくて、肘町は甘いってことでイスラム教徒が移住してくんじゃないですかね。気がついたら日本人より多くなってて乗っ取り完了と。税金でモスク建てるは、お祈り時間にアナウンスがあってあるは、その町の広報のスピーカーでお祈りの時間ですかなんか言って、広報しちゃうは、まあ若い人は出てくるでしょうね。前例できちゃったからこれ全国で始めんな。帰化したイスラム教徒立候補して、帰化した有権者が投票してね、江戸川区だっけかな、なんかインド人の議員誕生しちゃいましたよね。元インド人の議員、なんかインドコミュニティがあるってことで、地方以外に一人ぐらいずつ滑り込ましてですね、潜り込まして権利拡大を図ると。まあまあ一人じゃ済まないのかもしれないですけどね。顔が一発で外国人ってわかんねえ連中はもっと潜り込んでんだろうな。超個体主義者の私としては、機械性の立候補は絶対反対です。ダメだ、そんなの全然ダメ。外国人に性善説は通用しねえからね、日本人同士のようにね。自民党議員が若い女子限定の貧困調査を開始いたしました。岸田派若手、吉川赳衆議院議員、40歳既婚、18歳女子とホテルの一室に消え、貧困調査に全力を尽くすと、こんな面してるみたいなんですけどもね。隣が18歳女子みたいなんですけど、18歳女子が
背がでっかいのか、それともこのあの議員がちんちえのかよくわかんないですけど、ポスト7、岸田派ホープ、吉川赳衆議院議員、18歳女子大生とパパ活飲酒、俺18歳に興味あるわ、胸を見せて、高級ホテルで何があったのかなんつって知ってるくせに、ネットの反応です。売春と何が違うのこれ既婚者かよ、終わった。奥さんと子供がかわいそう、女と金には気をつけろって言うのにな、女遊びしたきゃ議員なんか選ばなきゃいいのに。18歳に酒飲ましたら犯罪やで、税金でする売春は楽しかったか、自民党も貧困調査始めたんか、先輩の前川喜平さんの見解を聞きたい。吉川赳衆議院概要なんすけど、細野モナオに4回敗北し、比例ゾンビ3回生だそうであります。モナオの半分しか票取れねえんだって。政策アピールを放棄して、怪文書配布で保身活動、自民党公認なのに、自民党支持者の3割にしか投票してもらえない低たらく、3年遅れで大東文化大学を卒業、ツイッターで男の娘 AV 女優とニューハーフヘルス嬢にいいねをしているのがバレて赤消し、レベル高えなおい、変態レベル高えな、18歳の女子大生に酒を飲ませ売春ニューということで、これはあのウィキペディアが光の速さでひどいことになってんじゃねえかな、まだ見てないですけど、お酒は飲める？甘いのがいい？学生だよね。俺18歳に興味あるわ。じゃあさ、遊びの彼女やってみる？信用できること遊びたくてさ、現場の様子やセリフが事細かに分かっちゃってますね。相手女性18歳もこれ仕込みかな？ポスト7のね、最初から録音とかされてたんじゃないかな。まあ全然同情しませんけど、はめたつもりがはめられたと、信用できること遊びたくてさって、人見る目皆無だっぺこれ全然騙されてんだよ。さ、笑えますね。文科省クビになった後に、左翼活動家バリバリやってる前川喜平さんならね、女子高生限定の貧困調査も無罪で逃げ切ったけど、自民議員はどうでしょうね。参院選前にあのワイドショーで連日叩かれんじゃない？参院選後の国会で野党が騒ぎそうであります。3年ぐらい騒ぎそう。40歳であの子供がいくつか知らんけど、18歳じゃ子供とそんな年変わんないんじゃないの？子供の先輩ぐらいじゃないの？ちょっと。自分の子供の先輩ぐらいの子にね、浴場できるって気持ち悪。うわ、気持ち悪って私は思いますけどね。ウクライナ難民女性に取材と称して関係を迫った TBS ですが、富士も負けてません。実はこれですね、依頼されてこれを調査しているプロの方からご連絡がありまして、 TBS のあの社長広報室は事実はない、そんな事実はない、翻訳アプリの行き違いで誤解が生じたのかなって、あの子供の言い訳みたいなことを言って否定してましたけれども、事実はあったそうです。だって調査してる人から直接連絡があったんだから、事実はあったそうです。諸事情により他の詳細まだまだ発表できませんけれども、事実はありました。富士社員大麻 80g 所持で逮捕されました。共同通信ね、名前なし報道、ネットの話です。テレビ報道しない案件、大量で草、量やべえ、ちょっと使う量じゃねえ、この量売人やったんか、いい給料もらってんのにもったいねえね。テレビ関係は薬多いだろうな、名前出さないとか終わってるような、こいつの自宅前から放送しろと、優しい共同通信、名前を載せずということで、逮捕された途端に名前出る人と出ない人、私なんか11年前に薬事法違反で捕まった時は、名前も出て、映像も画像も全国放送されちゃいましたね。別にいいんです、されてもいいんですけど、薬事法で捕まった人全員それやんなったらば
公平なんですけど、なんで俺だけ言うですね、その時は民主党政権だったんですけど、出ない人は大概ね、横の国の国籍なんですよね。テレビでも絶対ニュースにしないな、これな。フジテレビ。ライバル関係にある民放も NHK も、こういう時はかばい合うんだよね。新規参入がない業界だから、仲良し村が出来上がってんですわ。こういうのって大体3グラム所持で逮捕とかが普通なのに、乾燥したボックスを80グラムだと、中型のレジ袋一つぐらいですね。カラッカラに乾いた牧草とか、ウサギの餌とかで、アマゾンとかで売ってるんですけど、レジ袋1個ぐらいですね。大抵はぎっちりぎっちり押し固まって送られてくるんですけど、まあまあほぐすと、レジ袋1個ぐらいになります。80g っつうとね、これ個人仕様じゃないってみなされて、営利ついちゃうかもしれないですね。初犯の薬物単純所持は、控訴できない略式裁判で、懲役1年6ヶ月、執行猶予3年っていうのが相場なんですけどね。戸塚留置所で一緒だった方、略式ってことで、早々に、出所してましたわ。なんかね、クラブで泥酔した時に、外国人から8000円で1錠を買って、財布に入れて忘れてて、半年経ってから、車のブレーキランプかなんかが切れてて、で、職質されて、身体検査されて、バレちゃったー、みたいな。忘れてたー、って言ってね。初体験、留置、だいぶ聞いたらしくね。弁護士に略式でも何でもいいから早く出たいって言ったらしいです。早々に5日ぐらいで出てったかな。私30日言いましたけど。80g だと、略式ってわけいかない。じゃないかな、これ。売人が持つ量ですよ。次はテレ朝が日テレか、NHK が逮捕すかね、毎日、あれしてっからね、不祥事出して、逮捕されてっからね。そういえば近々出馬の記者会見なんですけど、なんかマスコミ各社から来てる、議員になったらやりたいこと、なんていうのが質問項目にあるんですけど、テレビ新聞をぶっ潰したいって答えてるかななんて今からニヤニヤしております。というわけで、引き続きご支援ポスティングボランティア様大募集であります。あとメール党員様も大募集であります。よろしくお願いいたします。デトックスジャパン。